今日はですね、ドイツのシュタイフ社が作った小さなゾウさんとウサギのぬいぐるみです。なぜシュタイフかわかるかというと、ここにボタンがついてますね。耳のところにですね、シュタイフのおもちゃの特徴です。ここについてますね。どうですか、この大きさです。かわいいですよね。この時計はですね、これは日本の、駄菓子屋さんとかにこう売っていた時計を、僕の前の持ち主が多分つけたんだと思います。もともとついていたものではない。でもよく見るとこの時計かわいいんですよ。小さくてよくできていますよね。もう相当前のものでしょうね。これは調べれば年代は出てきますけどね。よくできていますね。細かいところまでね、こういう象の尾っぽだとか、あ、ここにシュタイフって入っています。シュタイフの良さというのは、丸刈りでシュタイフがですね、子供にこそいいものを与えるべきだと。小さな時から、子供の時からいいものを与えられて育った子供は、そのいいものの価値を分かるんじゃないかなっていう、シュタイフのね、丸刈りでシュタイフのその精神を今でも引き継いでますよね。だからこんな小さいぬいぐるみでも、もう全く手を抜いていない細かい作りです。何かコレクションっていうのは一つのこうロマンなんですよね。ドイツで作られて、そして誰かがこれを買って遊んで、また誰かの手に渡って日本のアンティークショップにあって、それを僕が手に入れたという。だからおそらくこのウサギさんもゾウさんも、もう何代かの手に渡って今ここにいるわけですよね。そうやって考えた時に、どうやってどこを旅してきたのかななんて想像することも楽しいですね。でも生まれはドイツです。話ができたらいいんですけどね。どっから来たのみたいな、もしかしたら夜になると2人が喋っているのかもしれません。今日はですね、メリエンチックなシュタイフのウサギさんとゾウさんをご紹介しました。どうですか、かわいいですね。また次回お楽しみにしてください。